3、2、1、はい、うお。今回のゆる車はテスラモデル Y 2023年の1万2000キロレビュー第6弾、長くお待たせしましたが最終回となります。高速市場から EV 購入に関しての充電スポット、サスペンションの硬さやナビの使用感、そしてテスラのメンテナンス費用や中古購入のポイントまで、ゆるいですが幅広くカバーしています。次回はデジタルルームミラーとリアモニター、車中泊マットなどを取り上げる予定です。おまけでソニーホンダカーの話をしております。安心だし、はい、そうか、ブレーキ踏まなくていいっていうのは楽ですよね。そうですね、操作が少なくなるから運転に余裕が、5年間乗って65万円で、くだこれやってみます。はい、いいですか、はい、押してみてください。開始。おー、これブレーキいいですか、僕踏まなくても。250キロワット出る、3キロワットぐらいで充電できるんで。この車を選んだ理由っていうのは何かありますか。正直あんまり電気自動車っていいイメージ持ってなかったんですけど、今日乗せてもらうとやっぱイメージがやっぱ全然違いますね。はい、行きます。はい、はい、よいしょ。あ、ちょっとこのくるっと回すときにコツがいるな。そうそう、コツがですね、こうなっちゃうとも大丈夫なんですけど、クビラが見にくいんで心配だった。これを 見とけば周辺情報が見えるから、まあ、大体そうです。あ、なるほど。いや、本当に運転 の感覚変わるな。これの正直絶対大丈夫だと思ってたんです、はい、電気自動車欲しくならないであろうって思ってたんですけど欲しくなっちゃいますねこれ、まあ、楽なね。うん、欲しいな。いや、家充電できそうやったらもう絶対欲しい。さっきちょっと聞いたんですけど、はい、そのバッテリーの劣化なんかも考える必要はない。ちょっと左右に振ってみても大丈夫ですか。いいですよ。はい、ありがとうございます、はい、あー、クイック、すごくクイックだ。多分モードをそこも選べると思うんですよ。あー、そうですか。3種類ぐらい、これすごいな。うわ、めっちゃクイックですね。ゴーカートみたいだこれ。そうそうそう、ゴーカート。おお、すごい。あ、そんなにハンドルを回さなくていいとか、うん、あと新型モデルとかだとそのステアバイワイヤーっていう、あ、はいはいはい、技術がもう来たら、そう、来ただけ。そう、重さを感じないわ。まあちょっとね、踏んだ時とか。最近の車はまあそういう傾向にあるんだと思うんですけど、やっぱナビが大きいと、うん、こう次のこうどっちに曲がるんだろうとかとかいうのがパッと見えてやっぱいいですよね。あ、そうですね。BM メルセデスになるともう、はい、リアル空間にも矢印が AR ナビみたいな。ああ、なるほど。どんどん進化が、そうそう、視線を動かさなくても飛ばしてもらって。あ、はい、じゃあここから加速します、はいはい、はい、じゃあ全踏みで、じゃあ行きます、はい、じゃあ戻す、はい、1、2、3、2、1、はい、はい、うおほほ、早い。ちょっと待って、これ早いわ、はい、どうですか。うん、早い早い。レバー2回を下押し、下を、これ下押し2回、はい、1、2で、最初ステアリングの挙動がちょっと、うん、センター、ちょっとセンター寄りになるんですよね。あ、で、もうアクセル踏まずに、はい、もう離しました。で、ハンドルは持って、ちょっとトルクこっち側に、はい、いいですかね、早くちょっとこんなかけて、はい、今離して、この速度で大丈夫なのか。150までは、来たよっていうのも認識してる。で、スピードも車間もある程度調整して、うん、まあ割と滑らか。うん、そうですね。あまり不安はないな。このレインボーが流れるのもいいですね。そうです。なんか、うん、走ってる感があってスピードが。これどうするんですか。これはこれは大丈夫ですか。これ見て。おお、まあ、おお、すごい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 。オートレンジ。まあすごいすごい。あ、勝手に切られてるわ。人がやった方はそれは速くて正確ですけど、これぐらいで赤やったら、うん、あれ。ちょっと回すと、はい、あ、ごめんなさい、切れちゃいました。今は、前後だけ取ってるんで、はい、ハンドル支援切れちゃったんで、はい、もう一回二度押し、はい、1、2、はい、あ、戻った、はい、そうなんです。あれちょっと切るとああいう感じで、オートパイロットが解除されるんで、あ、まあ、オートレンチェンジするときはちょっとだけ回すで、今いないですか誰も、はい、後ろいないですよ、後ろしばらく、はい、はい、これでちょっと回す、はい、ちょっと回す、はい、はい、いたらもちろんしないですし、ああ、もう、うん、ちゃんと、うん、キープしてくれますね。そうです。ここでちょっと加速を一回りすると1ぐらいで、ちょっと早く回すと5個ずつで、一応オートパイロットも一応こういう感じで。なるほど。子供らはゆっくりで、しかもなんか綺麗に行くから、うん、振られないからいいって言ってますよ。もう降りるんで、降りる時は、はい、レバー1個上げてもらって、よいしょ、はい、切れたんで、はい、はい、ああ切れたんですね、はい、OK です、2号で、はい、よいしょ、はい、あ、2キロか、まだ、まあ2キロ、はい、
これキープします。これキープで、はい。そうか、なるほどなるほど。ちょっとオートパイロット体験して。いいですね、楽だわ。楽ですわ。その変な気を使わなくていいですね。まあ添えてるだけで、うん。そうですね。支援して。ブレーキも踏まなくて。はい。アシストしてもらってるって感じがありますんで安心する。これが例えばその雨とか夜とかだと余計にそういう気安全っていうなりますね。渋滞時とか。そう、ああ見てなかったっていうのはないんでしょうね。そう、抜きたい時はあれ思いっきり踏めば加速するし。ああはい、そうですね。ああ今も支援してくれてるんだ。今支援してるんです。ああ本当ですか。あちょっともしかするとちょっとセンサーを読むかもしれない。ここで降りて。チェンジしたって認識してカメラが切れてくれますね。なるほど。たまにうまくいかないですね。はい、はい、ありがとうございました。緊張の慣れない車で本当にもう。いや印象がね変わったわ。よかったです。はい、本当にいいですね。やっぱりね乗ってみないと分かんないねって思いました。そうだから乗ったら終わりって言われる、乗ったらもう買ってしまうっていう。そうそうそう、これ取りつかれちゃうわ。これこの感覚はもうすごいわ。慣れればもっとね。そうバイクもね乗ってたんで、うん、その軽い車の軽いバイクの加速っていうのも分かるんですけど、それ以上ですね。これやっぱりどうしてもエンジンの出力が上がるラグがないので、うん、いきなりポンと行くんで、これはでもずっと今までエンジンの音がしないと高揚感って得られないもんだと思ってたんですけど、いやそうじゃないなと、乗り物としてもやっぱ楽しいです。これからますますねもう EV の戦争が増えてきて、うん、他の車は乗ったことないけど、そう性能から言うとやっぱり今もテスラが一番なのかな。テスラ専用の、まあ、今日壊れてたんですけど、専用の充電網がやっぱり強いんで、はい、例えばワーゲングループもあのポルシェとかアーリー、はいはい、あるんですけどディーラーにしかないんで。それはダメだな。結構離れてるじゃないですか。そうですね。この車のそのサスペンションって言いますか、この硬さであったりとか、はい、そういうのって何かオプションとかでこう触ったり変更させたりとか。ファンの人とかは変えたり、やっぱりしてます。乗り味を変えたりとか。エアサスとかそんなんじゃなくて。まあ、エアサスはできないですけど、やっぱりなんかサスペンションを変えたりとか。交換っていう形ですか。そう、交換。あ、なるほどね。ということでね、その車高調を変えるオイルダンパーをなんか制御、コンピューター的に制御したりとか。あ、それで乗り味硬さを変えたりとかできる。へえ、あ、そうなんだ。そうか、じゃあそのキットを組み込んで変えるみたいな、そんな感じなんですか。そう、そういうのもしてる人がいて。加速もね、衝撃的だったんですけど、やっぱそのハンドルのクイックさも衝撃的でしたね。エンジンの車だとどうしてもこうモサモサモサってやっぱ動くんで、これすごいもうね、むちゃくちゃクイック、総括的ななんか感想コメントみたいなところもちょっとうまいことは言っていただいてるんで、まあ、思い出しながらです。編集して切ったらいいだけなんで。お願いします。どうなんですかね、もう視聴者さんとしてはどんな層なの、買おうかなっていう人なのか、否定派、まあ、いろいろおるんでしょうけども。まあ買うのね悩んでる人が多くて、うん、またテスラ乗ってる人ね、やっぱり他の人どんなふうに思うんだろう。だから私知らない、知識全くない人から言うとバッテリーの劣化とかやっぱり、で、まあ、充電のポイントっていうのは別に今日走る距離分かってればそんなに苦じゃないかなっていうのがあるんですけど、やっぱリセールもそうですし、バッテリーの劣化っていうのはすごく気になるところだったんで、はい、あとよく落ちるっていうかその動かなくなる家電みたいな扱いなので、はい、耐久性とかどうなんですかっていうところであったりとか、まあね画面真っ暗だったら1回だけで。初期の頃かな、結構テレビなんかでも結構なんか言われてたんで、はい、そういったその悪いイメージが、そう、はい、悪いイメージがやっぱりあるから、テスラはすぐリコールとか、はい、まあリコールとかでもほとんどアップデートで直る、全部ねコンピューターで制御できる。そうですね、動かなくなっちゃうよとか、はい、旅先でとか動かなくなったらどうするのとか、はい、そういう話がよく聞かれてましたけど、でも実際のところまあ長距離乗ってないけど、うん、でも、乗った感じでやっぱりね、はい、その心配はもうかなり払拭された、うん、あと好みに合わせて車種を選べばいいんでしょう。そうですね、テスラやとまあもう一個小さいモデル3とかあるんで、あっちの方が航続距離もいいし。ああそうですか。もっと、はい、もっとといったい感じ。運動性能は曲がるとか、これ以上曲がっちゃったら危ないですよね。速いとか、ね、軽いし。あ、そう、加速も100キロまで一番速いのはね、2.7 秒とか、そう、
ごい速いですね、2.7秒。そう、これで 4.6秒。あ、それでも速かったもん。シートにね、その体がギューッと押し付けられるのが分かるんですよね。でこれって僕、そうシートに押し付けられたっていう感じはあれですね、あのトヨタの車ですけど、うん、5000cc の V8 のエンジンとか、もう、まあ、でもそれ以上速いわけですけど、はい、うん、それ以来ぐらいだったんで、そう、衝撃的でしたね。それよりも速く感じましたから、やっぱり。そんなスピード出しても、そう、制御できなくなって事故するとかいう感じはあんまないので、安心感はやっぱり違いますよね。これからの車ってこうなんだろうなって、ちょっと寂しい気もするんですけど、エンジンが好きだったんで、うん、でも、うん、こういうもんなんだろうな、CD からなんかこう、ね、データの移り変わりみたいな、そんな感じがしますよね。今もね、CD 残ってるし、はい、やっぱいいものはいいですよ、うん、ここはもう、事実、本当に変えようのない事実ですよ。さくらとかは、ね、だいぶ多いし、あ、彼さくら。さくらも完全に電気自動車。さくらも完全に電気自動車。あ、そうですか。多分、走行距離が200。ああ、ちょっと少ないな。そう、ちょっと少ないですね。やっぱ高速は不安が。そうですね。しかも高速で、その高速道路の充電もやっぱり、非力なんで。ああ、なるほど。そうですよね。こういるんでしょうね。で、旅先。いますよ、旅先で。で、あ、やばいっていうのがあるんでしょうね。だから、もう、次々に充電しかなかって、うん、高速で大体 2台とかが多いから。うん、2台待ってたらやっぱり待たないといけないし、インフラ的にもね、まだ日本はまだどうでしょう、中古で買おうと思うと、これやっぱテスラのお店じゃないと売ってないんですよね。ああ、まあテスラのお店で、うん、その認定中古車みたいなんで買った方がいいかもしれない。あ、いいですか。なるほど。ただいっぱいね、在庫あります、うん、あ、そうですか。テスラを手放す人ってどんな人なんですかね。まあ、あのより上の EV を狙う。なるほど。まあここからもう一個新しいのがどんどん新しいのが出たり、私みたいな人間なんかはもうね、あんまり機能がない方がいいので、うん、機能あればいいんですけど、設定が僕分かんないんで、はい、昔のテスラの方が合うのかも分かんないな。でもあの加速とかね、はい、なんかそんないろんな、もっと欲しい性能もいろいろアップデート性能アップしてるでしょうから、そういうのでもね、比較的アップデートできますから、やっぱり新しい方がいいんだ。リセールが悪いのはその補助金のね、関係がどうしてもある。ああ、なるほど。その東京やったら135万円下がるわけだ。うーん、勝った瞬間135下がるのと一緒みたいな。ああ、なるほど。長く乗れば乗るほどどんどん、うん、あの維持費っていうか、そういうトータルのコストは下がってきますよね。うん、修理する必要性も少ないから。確かにそうですね。消耗品って言えばタイヤとか、まあゴム類もそうですけど。そうです。タイヤ、うん、エンジンオイルないしな。ないです。バッテリーもそんなにね、劣化しないんで。はい、あっちのバッテリーどういったらいいですかね。はい、あの車に積んであるバッテリー。はい、なんかああいうのはね、その5年とか3年おきとか交換、鉛バッテリーって言われるやつ。はい、これなんか鉛じゃないらしくて。あ、まあ、半永久交換不要みたいな。だからディーラーに行くことがない。あ、点検。だからまあ自分、おっしゃい、綺麗な感じ。あ、空気圧も自分で空気入れるようになったのは、テスラが初めてやし。あ、そうなんですか。マキタのね、空気入れ使って。あ、で、もう数字も、わかるじゃないですか。あ、そうかそうか。そうですね。特に難しいこともないし。うん、下がってたら自動で言ってくれるし。メンテしやすいって言ったらしやすい。もし、何かトラブルがある時とかも、うん、テスラの人が来てくれる。え、そこまでしてくれるんですか。そう、治る場合、そういうテスラの人が来て治るケースはもう来てもらうっていう、そのお店まで行かずに。まあテスラでそのお店で買った人とか。そうなると、そうですか。会社に比べて部品が安い。うん、ああ、そうですか。やっぱりよく売れてる、その2023年度で全世界で一番売れたのがこのモデル Y。 へえ、あ、そうなんですか。3とかかと思ってたけど、Y が一番出てる。 Y が一番出てる。やっぱりあらゆる感覚がこう変わってくるというか、あれですね。まあまあ電気もパッと踏めば消費するんでしょうけど、ガソリンほど罪悪感ない気がするんですよね。そうです。まあ排ガス出してない。音もね、音がないから。そうですね。近隣に迷惑もかかんない。そうですね。ガソリンエンジンとかだと、その燃費計とかが、そうです、踏む、アクセル踏むとね、走れる距離がバーッと3キロとか、一応こうやって悪いとか、そうですか、いいとかあるんですよ。
まあまあ、風向きもね考慮されてたりとか。これそんなことまでわかるの？そう、そういうの。そうなんですか。それで予測するっていう。すごいな。そうせんとやっぱりね、効率よく充電するために。今日って、今も何キロぐらいこれ乗りましたし。後で多分ねアプリに全部出るんですか。今 21% じゃないですか、はい、確かスタートが37%とか、はい、8とか7とか、うん、思ったよりやっぱり走れる。確かに3買うんだったら Y の方がいいような気がするな。まあ荷物とかね。そうですね、価格差は分かんないんですけど。価格差はまあまあ、あります。200ぐらいありますよ。そうか、今道悪い道走ってますけど、うん、すごくしっかりしてますね、ボディがね。くねくねしないの。他の人飛ばすな、やっぱり。慣れとるな、あ全然。宿命みたいなもんですかね。早く走らないといけないって。鈴川ナンバーを持っとったら。やっぱ普通の Google の地図ともやっぱ違うんだな。ちょっと半立体みたいな感じで、ちょっと斜めからこう。そうですね。で、うん、多分どの情報を載せるかの制御と。うん、そうだ、あれもこれも出てこないですもんね。そうです。最初ちょっと見にくいなと思ってたんですけど、やっぱ慣れると、うん、見やすいなって逆に思いますね、この地図は。ね、大体何があるか。いや、ありがとうございます。テスラ、年次、車検、点検費用。ああ、これが高いから結構自分でみんなやったりとかして、うん、で、モデル Y の場合は、他は2年、4年とか。車検代ってどうなるんですか？車検もいるんですよね、当然。車検入れます。だから自分でやる人とかはかなり安い。ああ、じゃあ、これを節約、まあまあ、節約できる。重量税がないんか。そう。で、整備費用が、まあまあ、もしカットできるし、はい、まあまあまあ。もっと安い民間のところでするっていう。はい、どうも。ありがとうございました。ありがとうございました。次回のゆる車のネタは、テスラ系電装系 YouTuber としても有名な石丸工房さんでデジタルルームミラーとリアカメラを取り付けてもらったレビューや、ハリエクで購入したリアモニターは助手席の移動がついているのが珍しいです。使って感じた便利な点、いまいちな点をお知らせしたいです。純正のマットも購入しました。興味がある方はコメントに書いてもらうと動画制作の順位が上がるかもしれません。おまけは話が脱線したホンダソニー連合のアフィーラの話をしております。ソニーカーがいつ出るか、やっぱ開発は進んでるんですかね。いや、わかんないですよね、もうなんか。いや、出たら2500万とかですか。ちょっとだけ高い気がするな。だいぶ高いですね。2000万ぐらいしそう。うわ、今のこと後発で2500万とかちょっと厳しいですよね。無駄なそのね、ソニーの技術が使われてるわけで、あ本来車にそれいらんのじゃない。確かに全面ディスプレイで、ああなるほど、プレステ5ができていつやんのってね。まあテスラもねゲームできたりして、うん、上位モデルはスチームっていうパソコンのパソコンでゲームする人用の専用のそういうソフトウェアが入ってて、だからゲーム並みのグラフィックボードが入ってて、これも簡単なゲームできるんで。この下とかにコントローラー、はい、この下コントローラー、あ普通のゲームコントローラーじゃないですか。そうです、まあチャッチーゲームぐらいなら、はあ、なるほど。けど上位モデルはもっとそういうのができるから、多分ソニー連合も PS5 を動かすっていう、うん、多分考えになったと、うん、やっぱり部屋に近づいてるな。そうです、部屋で移動するんだよっていう時代なんでしょうね。まあノイキャン、多分ノイキャンの技術を使って、うん、でテスラも上位はノイキャンのノイキャンで音をさらに静かにさせるとか、もうなんかそのうちワンボックスとかであれですね、ソファーに座りながら移動みたいな、 そんな感じになりそうですよね。そうですか、いや面白いな。なるほど。どうしても車で移動するのが嫌なんだよっていう人とか、疲れるんだよっていう人っていると思うんですけど、うん、また変わりますね、そうなってくると車で移動するので楽になるかもわかんないな。なんかこういう新しい技術にこう触れるとあれですね、なんかこう未来が見えてくると言いますか、うん、こういろんな想像が膨らんで面白いですね。今までのスタイルを変えたくないとか、変えるのが面倒だっていう気持ちから、あまりこう新しいものを避けて通ってきた人生だったんですけど、うん、やっぱり新しいものにどんどん触れなきゃダメですね。家とかもね、こういう感じにどんどんスマートハウス化し、ああそうそうそう、省エネがどうとか。そうなんですよ。ハウスと機能メイトであったセミナーもそういう、
そうですか。今後からそのスーモとかに省エネ基準みたいなのが表示されるらしくて、うん、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いです。